安倍派の裏金スキャンダル、事務局長が衝撃告白。安倍派の政治資金裏金化問題は、事務局長が幹部に何度も中止を進言していたにもかかわらず、続けられた深刻な問題である。この事件では、政治資金パーティーの収入が虚偽記載され、ノルマ超過分が報告書に記載されていなかったことが問題となっている。これは政治資金規正法違反であり、透明性と公正さが求められる政治の世界において重大な違反行為だ。松本純一郎事務局長は2018年から2022年の間、約13億5000万円の収支を政治資金収支報告書に記載しなかったとして起訴された。彼は何度も幹部に対して虚偽記載をやめるよう進言していたが、その声は無視された。さらに、安倍晋三元会長の提案で一度中止された裏金化が再開されたいきさつも明らかにされた。また、事務局長は具体的な幹部の名前を明かすことは避けているが、再開を要求されたことを証言している。議員側でプールする中抜きも行われ、事務局長は約8000万円の中抜き分について認識がなかったと否認している。安倍派の裏金問題は、政治の透明性と信頼性を揺るがす重大な問題であり、事務局長の進言が無視されたことが、その根深さを示している。視聴者の皆さん、この問題についてどう感じますか？